めってますけどね、完成しました。シードルは刺しちゃっていいの？刺しちゃっていいんじゃないですか。コースだけじゃないんだもんね、俺に。コースだけではない。切り下げる感じ。なんでわかった？湾曲してる。こっちも湾曲してる。どっち？ああ、とりあえず一番外側で。外側。最初はみんなやってこさ。最後に締める。2位も完成しました。22分。結構広いっすよこれ。さすが4万。ようこそ不動尊公園キャンプ場。
あるこうあったらまず一回こうつけ切るんですよ。でここに合わせてるこれ難しい。綺麗なストーン使ってる。こういう伝統工芸品あるっすよ。あるね。黒みたいでしょ。おたかポップ的な。あれ火つきそうっすよね。絶対疲れる。ガチつく。映してる。タコさんウインナーの方がまだ火つきそうっす。切れ味はあるんですかね。絶対そんなスースーいかないっすわ。井上先生が載せるのもああいうやつです。BM じゃないですけど、トライアンフのタイガー香水2つですね。ああ、いいっすね。いい匂いしてる。ガーバーグ今日も絶好調です。